弾けます。さあ、それでは今日の試合をハイライトで振り返ります。はい、今シーズン6勝目を目指す日本生命レッドエルフと開幕5連勝を狙う木下アビエル神奈川の一戦でした。首位攻防戦でした。第1マッチはダブルスです。孫明洋、孫以前ペア対木原美優、チャンルイペアでした。はい、木下のペアも負けちゃいましたけど、やはり今後ペアリングによっては良くなるなというイメージもありますし、日戦のペアもこれから多分どんどん良くなってくるなっていう感じでした。はい、やはりその中で左と右の少し良さが出た一戦だなという感じですね。第1ゲームは 11-5、 第2ゲームは 11-8、 ゲームカウント2-0で日本生命レッドエルフが勝利しました。そして第2マッチシングルス、森咲桜対平野美宇でした。キャプテン同士の戦いでですね、はい、やはり今回どのゲームもそうなんですけど、バックハンドでのストレート攻撃っていうのがとても重要な、技術だというのが多分分かったような感じがしますね。はい、どの選手もやはり得点につながっているというところで考えると、練習しなければいけないですし、対策も練らなきゃいけない技術だと思います。第1ゲームは 11-8、 第2ゲームは 11-5、 第3ゲーム 11-7、 第4ゲーム 11-8、 そして最終第5ゲーム 12-10 ということで、はい、もう最後の最後まで分からない。そうですね、平野選手のやはりタイミングの速いフォアクロスですね。やはり一つ一つの技術がどれだけ質が高いかっていうのが最終的には競った時には得点につながって勝利につながるのかなという感じです。はい、やっぱ引き出しの多さですよね。一つダメだったら次に移ろう、それでもダメだったらまた次に移ろうという引き出しの多さがどれだけあるかですね。あとはやはり女子選手の皆さんのベンチコーチにベンチに帰ると楽しそうに笑って、やはりリラックスするっていうのも大事なんだと思います。なるほど、ゲーム感、はい、ベンチの作る雰囲気も選手たちは後押ししますね。少し前なら本当にスマッシュで打ち返すってことあったんですけど、最近の選手みんなカウンタードライブを打つんですね。はい、女子のレベルもだいぶ上がったなっていう感じは受けます。はい、この第2マッチは最終第5ゲームのこの、はいですね、森のサービスミスで勝負ありということになってしまいました。あっという感じだと思うんですけどね、うん、はい、やはり森選手もコーチが弟さんになって少し戦術というかですね、変わった感じも見えましたよね。はい、ゲームカウント3-2で平野が勝利。そして第3マッチのシングルス、孫明洋対コージュアジュアでした。皆さんやっぱりバックの使い方上手ですよね。木原選手から始まる、今回4人いますけど、5人か5人いますけど、人それぞれやっぱり特徴があって、やはり点の取り方はいろいろなんですけど、はい、自分の身体的な身長だったりそういうものを踏まえていろいろ技術を使っているところがやっぱり皆さんすごいなと思います。はい、
第1ゲームは 11-9、 第2ゲーム 11-4、 第3ゲーム 11-8、 第4ゲーム 11-3 ということで、第3マッチはフォージオジアがゲームカウント3対1で勝利しました。いや、表ラバーの博覧会でしたね。そうですね、もうお腹いっぱいぐらい見てます。はい、さあそしてこちら第4マッチのシングルス、伊藤美誠対チャン・ルイでした。やはりこのゲームぐらいまではやはり伊藤選手に打たれたボールを返すことができないんですよね。それが徐々にやはり返せるようになってきたとなると、やはり伊藤選手も苦しくなってくるという。今のがそうですね、やはり利用して返されてると苦しいという展開ですね。第1ゲームは 11-6、 第2ゲームは 11-5、 第3ゲームは 11-7、 第4ゲーム 11-10。自分と同じ戦型なんですけど、自分の点の取り方と同じことをやられるとやりづらいんですかね。はい、ゲームカウント3対1でチャン・ルイが勝利を収めています。ただいま。最終ゲームもつれ込みました、ね、伊藤選手が回り込んで1本打ったのを返したあたり、あの辺が一つポイントだったんですかね。さあ、ご覧のようにマッチカウント3対1で木下アビエル神奈川が勝利を収めました。今シーズン5勝目、開幕から5連勝です、はい。さあ、そして今日の結果を反映しての順位表です。